差し出したまえ。天明関ヶ原、東と西が衝突する終焉の戦、それと時を同じくしてもう一つの戦が幕を開けていた。東軍の主力として本陣との合流を目指す伊達政宗と、阻止すべく立ちはだかる西軍の虎真田幸村、結界感により中央の戦況をも左右しかねない大一番であり、また同時に長きにわたる因縁、それを決する戦いでも、この世の誰もがそう認識していた。教友松永久秀を除いては。割れたか、さらばだ平雲、天寿を全うせし者よ。新たな天命は竜の刀と守らずの川、その二つが引き継ぐだろう。収集。守らずの川、武田を見守りし赤き鎧、潤してくれたまえ、平らな雲の代わりにね。竜の刀に守らずの川、これより私がケーラの主だ。鋭き6つの切っ先がこの雪村を高ぶらせる。こいつの切れ味知るのはあんたの特権だ。陸奥を守りし陸奥の人か、一つ一つ切り結ばせて混ぜる、また一挙。分厚い魂だ。そうでなきゃあんたじゃねえ。この厚さこそ武田が見旗立てなしの教えになれ。守りいらずの花子だ、ただひたすらに肩引かわ、時の源氏の所詮は傷を恐れるものか。
の日逃した借りは今ここで返す。惨めな戦か。真剣勝負よりしんどそうだね。まずい、今もその瞳には俺らが猿と映ってるのか。いや、目的は足止めさ。殺す気はないよ。この時代の裂け目に貴殿と相まみえしことは上等な祝宴ってやつだ。ええ、サラダ行きぶれ。真田が消え、てめえが生きる。それは強調だ。憂いを断つね。こんなものすがすがしいほどいい判断だわ。人は炎に惹かれる。俺をまた待つなから。その門は珍しいな。一生は預かっておこうか。兵の名残をたしなみたい気分だ。松永様の欲するものは全て言う。誰一人として人質になってはいかんぞい。宝も誓うな。気のせいでなければ嬉しいがね。茶を立てるのに適した一角はないものかな。あぜ、せっかくの宝、腰を据えて眺めたいものだ。侵入者を連れて。私の記憶は長く持たないのだ。あいにくだが、ね、眠くなってきたな。目を開くのは億劫だ。ところで、気づいてるか、竜の右目。この目にしかと刻み込まれた気配の主だ。俺様が奴を避ける。あんたは隙をついてやれ。分かった。てめえの策に乗るとしよう。見たまえ。そこで待ってな。すぐに教えてやるぞ。あんたがしでかした大間違いよな。ドロドロと悠々と。あんな炎は炎じゃねえ。まずい。なるべく早く決めろよ、竜の右目。正直そこまで長引かせられる相手じゃない。死すべきものを猿と捉え、魔衆の瞳か。まあね。さしずめ、あんたは症状かな。厚めの袋、松永久秀。この瞳が欲しいか。いらない。世界など常に歪んで映るものだ。立ち話より先に主の皮に触れたいのだが、その瞳を代わりに差し出す忠義なら不要だよ。立てなしは若虎へと託された未来の象徴。あんたにあげられるのはせいぜい宿題さ。あんたに見えてるのは灰か、それともつまらないものだ。ただの核だよ。海の上の風魔、あんたの差し金だったのか。古い名前だ。とうに契約は切れている。
猿の顔を持つ虎の手足。そうか、俺様はヌエさんか。忍びが殴り合いに弱いって誰が決めた？ミカギルマが賢い道だと分かっちゃいたけどね。となれば皮すら脱げ。ここに捨てろと進めるか。ハイハンハイハン、よその忍びを先にかませての見物に。戦の技法は学んだらしいな。結構なことだ。やろうとも考えたが、俺は俺の目ではねえ。ならばこの小十郎、あの日の誓いをてめえの右目に刻み込むのみ。間もなく剣が尽き、啓太の余心も終焉だ。その結末はてめえの下分かっているな。醜き仇討ちの手段と化した神聖なる刀、下に痛ましき語り草だ。そうは思わないかね。この有事に狙いはそれか。呆れた男だ。政宗様の宿願に傷はつけさせねえ。いなこと、戦とは誰のものでもないのにな。満月のみを求め無数の配下に死を敷いる。そんな死境には到底及ばないとも。角度は瞳を曇らせ。俺はもう我を忘れねえ。極めて賢い選択だ。ならば悔いにも用はない。悔いを知らぬ刑も乗り越えた刑も凡庸だ。刑は生涯組み続けるべきだったな。刑には豪華を贈ろう。灰も残らぬ塵となれ。悟りに猿の視界、そんなものか。哀れましいことだ。この世には価値なきものが多すぎる。ごきげんよう、独眼竜、そして若き虎。松永久人。小十郎はどうした？サスケは？
これを見てくれたまえ。長らくめでていたものだが、時の流れは残酷だな。こうしてただの残骸となった。案ずるな、平雲よ。K の後継ぎは今この場にある。さあ、 K らの宝をいただいていくよ。小十郎はどこだ。いえ、サスケは我が武田軍の副将は。 K らには炭を眺めるたしなみでもあるのかね。じゃ済まさねえ。粉になるまで刻んでやる。力任せは良くないな。歯が削れては氷ざめだ。総液たる宝、早くこの手でめでたいものだ。心がねえんじゃねえ。あんたの心は別物だ。魔物とそしるか。それもいいんだろう。地下竜による開花は全好きに決めたまえ。新人、一刻も早く駆けつけよ、サスケ。許せ小十郎、俺は今だけ竜を捨てる。行ってブーンジェ。復讐か。刀も泣こうというものだ。サスケ、お前も守ると誓ったはずなのに。泣くのはよしたまえ。せっかくの皮が汚れる。支援中に用いられ、守り刀が泣いているよ。黙れ、てめえにかかる権利なんだね。こんな粘ついた炎知りたくなどなかった。サスケ、この暗き炎でお前の仇を討つ。違うな。彼を死地に追いやったのは K だ。ザッツ小十郎、天下の果てまでこの奇策に宿れ。果たせずじまいの仇討ち、無情なものだな。竜の影、その嘆きこそが K の戦数だ。その守らず彼に着せてやればよかったのだ。彼を本当に死なせたくなかったのならね。そうだ、この立てなしさえあればサスケも。至宝であるがゆえか、我が身かわいさか。いずれにせよ彼はかわいかだったようだね。サスケ、許してくれ。命のみならず心すらも守らずの皮、誇るといい、 K は誰よりも落ちぶれた皮だ。何を奪い何を得ようとも、私が満たされることなどない。わかりきった。